1945年8月，小鬼子已经感到了末日的来临。日军华中派遣军司令岗孙宁次下令，要把日军掠夺的黄金全部装箱运回日本。物資はここに全部あります。しかし、我々にはまだこれがある。これを無事に東京に送り届けるんじゃ。玉山、どのように送ればいいか、わかるか？もちろんです。私が生きているとしてでも帝国に送り届けるんじゃ。はい。出発。眺めじゃ。运送黄金的日本鬼子扮作一支普通的换防队伍悄悄进行，他们以为这样就可以瞒天过海偷运成功。山东解放区鲁南军分区已经获得情报，立刻命令八路军独立团一连即刻赶到峡峪口，阻截日本鬼子，夺回黄金。听我讲，ワールドシーは俺が行くから、お前は早く行け。
司令部、僕はもうダメです。至急応援願います。濡れとるじゃろが、濡れとるじゃろ、落としとんじゃ、何を嘘をつとんじゃ。お前は早く受け、早く受けよら、あ、なんでここに置いとんじゃ、あ、早く行けこら、あ、八郎、抑えろ、抑えろ、聞いたか、返事をせんか、返事をしろ、聞いたのか、八郎、抑えるんじゃ、徹底的に抑えろ。我叫程小兵，我童年的故事就是从那时开始的。只要前面枪一响，肯定有鬼子过来。哥，你太厉害了！你牛！姑娘们，你看，别碰，你看，哎！李少开，啊，八路。